んばんは、トマトです。はい、今回はですね、こちら買ってきました。じゃん。はい、ミニ四駆。はい、ダッシュ四駆のダッシュ1号エンペラープラス1。はい、こちらですね。ですね、こちら。はい、エンペラーと追加でボディでですね、バーニングサンがついております。ダッシュ四駆の懐かしいですね。どちらかというと私は世代的にはですね、まあレッツエンドゴー世代にはなるんですけど、兄弟の影響もあってですね、実はエンペラーとかもですね、もうその頃から、もう幼稚園の頃からミニ四駆もやってました。はい。で、こちらダッシュ四駆の思い出深いものにはなるんですけど、私実はこれ、ほら。はい。漫画も全巻持ってます。これもね、昔オークションかなんかで、くらったかな、2、3万円ぐらいして買ったんですけどね。はい。全然読んでません。いい加減読まないといけないなと思ってますけど。はい。まあですね、中の方ではミニ四駆の方を紹介させていただきたいと思います。はい。それですね、中の方を見せていきたいと思います。はい。懐かしいですね。バーニングさん。エンペラー。バーニングさんは持ってたけど、実はエンペラー、初代のやつは持ってなかった気がしますね。でも昔はスパイクタイヤ、ギザギザのやつですね。エンペラーはそれだったような気もしますけど。はい、なんか、こんな感じです。難しいですね。もう名前あんまり覚えてないですけど。はい、説明図の部品請求カードを持ってるけど、ノーマル部品となります。はあ、このですね、シャーシの方も当時と一緒なのかな、はい、タイプ C シャーシっていうところでですね、はい、しております。で、まあ、ノーマルモーターですね、こちら。はい、ギアと。で、ホイールもなんか懐かしいですね。いかにもっていう感じの古いデザインのものですね。はい。で、あとは、トリセツが入って、なんかな、んトリセツ、そうですね、トリセツですね。はい。あとは、なんか漫画が入ってますね、これ。これ多分新しい方の漫画ですかね。違うかな？どっちだろう。こんなシーン知らんな。こんなシーンあったかな？私はまだ読めてないだけですかね。はい、ミニ四駆。はい。今、ちょっと2015年頃ですかね。第3次ブームってきましたけどね。はい。第4次ブームとかで。まだ今やってる、もしかしたらブームある、続いてるのかもしれないですけど。はい。ぜひミニ四駆、こちら組み立ててですね。まあこれはどちらかというと、ディスプレイ用でちょっと組み立ててみたいと思いますが、はい。またですね、はい。走らせてみたいと思います。はい。ということでですね、今回はちょっと組み立てまではやりません。あくまで紹介だけです。はい。今度ですね、また時間余裕を見つけて組み立てたら、またそちらの方もですね、いろんなコレクションと合わせて紹介させていただきたいと思います。はい。ご視聴ありがとうございました。この動画が良かったと思う方は、高評価、チャンネル登録の方、よろしくお願いします。